質問。猫の鼻ってどれくらいいいですか？結論。匂いで体長、性別、年齢、住んでる場所までわかる。猫の鼻って人間の数万倍から数十万倍以上いいって言われてる。さらに人間には感じないフェロモンを感知するヤコブソン器官っていうものがある。口をポカーンと開けるフレーメン反応はそのヤコブソン器官の反応。だからフェロモンたっぷりの臭い靴下にはフレーメンしちゃう。さらに初対面の猫同士がお尻の匂いを嗅ぎ合うのは、匂いから体長、性別、年齢、住んでる場所までわかるっていうんだから、猫って本当にすごいよね。ちなみに猫は鼻で 0.5 度の温度差までわかるらしい。この動画面白かったらいいねしてね。